用くださいましてありがとうございます。この列車は特急白雪6号上越妙高行きです。途中見附、長岡、柏崎、滝崎、直江津、春日山、高田に止まります。指定席は1号車と2号車です。自由席は3号車と4号車です。トイレは1号車と3号車になります。車内は電気、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんようデッキをご利用ください。次は見附に停まります。